今回は、サイの教え子であるカカシファンの忍術を見てとある異常性に気づいた読者の反応集をご紹介します。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは本編どうぞ。この子といいワベイといい新世代のドトンはいろいろおかしいんだな。サイの教育がすごすぎる。これくらいが戦国時代や大寺忍海大戦の時とかでは常識的な強さだろ、多分むしろ異の人たちが弱いのではないだろうか。木林のより強いくらいなんですけど。完全記憶も持ってるし仕込みは元根の暗部長。これが標準だとなると世代まで雑魚っぽく分超えるからダメ。イノジン好きだけどアニゴルのイノジンはクソ雑魚すぎて悲しくなるわ。超獣ギガカラフルにしとる場合じゃないよイノジン。この子の班って暗部仕込みの主要をつけてもらったり、暗部見習いみたいな任務を受けてたりするだけでさすがにまだ暗部の正式な班員ではないってことでいいんよね。正式な暗部は火影直轄のエリートだからさすがに違うと思う。それに暗部なら例の方だし衣装入れずに入れてお面かぶるし。魅力的ではあるんだけどアニオリキャラもまくって原作キャラ任すんかとは思った。どう見てもこいつごめん名前忘れたの方が大技使ってるのにイノジンのが先にチャクラ切れしたってのも謎展開だった記憶。実際少年時代のナルト世代ってあんまり強くないしナルトたちが強くなったのは狩猟時代を経て命のやり取りをするような戦いやり始めてからだろ。ナルト世代は今でも7班以外はそんなに強くないというか一族由来の技の枠から出てないしな。このまま中忍として狩猟と経験積んだら暗部勧誘の声かかりそうね。すでにサスケが関わるレベルの暗部の任務熟してるよ。イノジン君は多分親に似て大器晩成タイプ。原作最終回に出てきたイノジン君は狩猟ちゃんと出ようとしたりしてる子だから油断せず負けなさそう。アニメのイノジン君はここぞって時は格好いいけど慢心しがちって描写だからまあ試合結果は納得した。イノジンに関しては岸本版とかなり性格違うからなんならイノの教育方針も違う気がする。アニボルはパラレルワールドくらいの気持ちで見てる。わしは竹取ほうきくんと国防レンガくんと国営箱ちゃんの情報任務特化班スキヤで小声。鋭い観察力と洞察力で人を観察してどんな人物かプロファイリングできる箱ちゃん。一度見たものは忘れない暗記力を持つほうきくん。力持ちで大規模な盾を展開して仲間を守ることに特化したレンガくん。バランスがいい。落ち破れ班で他の班が大活躍してる中手紙配達とかの任務とかしかできてなくて悔しい思いをずっとしてて努力してきた子たちだから好きなんだ。わかる、いい子たちだよね。おじさんになると子供の活躍にほっこりする。ピンチになるとハラハラして心臓に良くない。そもそもイノジン君の超獣ギガとか新天神はサポートあってこそ輝くから怠慢無記事やねえんだ。イノジンが輝くのはやっぱイノシカ長揃ってる時なんだ。ここでより3人一緒の方が強いのはイノシカ長の特徴と言っていいよね。だからこそ代々フォーメーションが受け継がれてる。ナルトの時の中忍試験前のサスケ VS3 の時にナルトが言ったお前以上にあのゲジマユは努力したってだけだろって感じでイノジン VS 放棄機。イノジンは攻撃感知とかできるし根っからのサポート寄りでチーム単位で動く時に前に出ることがあったらそれは相当やべえ事態だし怠慢向きじゃない中距離タイプだからしゃあない。まあ忍びとして中忍くらいにはなっといた方がいいとは思うけど実際イノジンは性格的にも能力的にもリーダー向きじゃないから少しずつ実力つけてけばいいと思うよ。それ派層として神殿で書かれてた内容的にいつか災が任務でイノジンの誕生日に不在の日が来たらほうきくんたちがプレゼント届ける係任されることになりそうで可愛いからみたい。ほうきくんが中忍になったから災は担当上忍から外れるんだ。相変わらず暗部の上司ではあるけど。そうじゃん、その仕組み忘れてたわ。おそらく災から見たら直接教え込んだ貴重な暗部候補生だろうし担当上忍外れた後も都合合う日はちょくちょく主要に付き合ってそう。能力もそうだけど、こいつのヤバいところは精神力だと思う。でもイノジンの怠慢は不利だから開幕速攻で蹴りつける。ってのは良かったと思うよ。イノジンは普段はチームで動いて超獣ギガと新天神でサポートに回るから、これからいざって時にアタッカーできるように主要すればいいんだし。イノジンはアタッカーじゃないから、怠慢で勝ったら逆に違和感あったかも。今後は一人でも時間稼ぎできるレベルで怠慢勝負、できるように鍛えては欲しいけど、イノシカ長でこそ輝くから今はサポート特化で全然いいんだ。イノジンが怠慢で強かったらイノシカ長の立ち癖がなくなっちゃうじゃん。イノジンが超獣ギガで陽動、鹿大が影縛りで動きを止める、蝶々がバイカでフィニッシュ、の新イノシカ長チームだからね。こう見ると確かにイノジンにはフィニッシャーできる火力ねえな。他二人ほうきが中忍になってくれますからほうき勝負に勝てなくても試合に勝てればいい暗部みたいな仕事してるからか心構えが。
あの班マジで覚悟決まりまくりですごい。この班だけ闇落ちでもしたのかって感じの描写を出しされたの異質感あっていいよね。サイに預けられる瞬間までこんなに無邪気な子たちだったんですよ。あの試合、イノジンが早々に放棄乗っ取ってれば勝だったって感じだから、五分五分までは持ち込めたことを褒めるところだと思うの。やろうと思えば精神トラック発動する前に乗っ取れたみたいだからね。サイの直属の部下なんてメンタル鋼じゃないとやってらんないよな。相当ひどい目にあったって言ってるもんね。イノジンが慢心してなければ、最後新天神でさっさと降参してれば勝ちだったし、お互いスレスレだった。まあイノジンからしてみれば、初見殺し。イノジンは最初の短時間勝負にかけて最初に超獣ギガ連発でチャクラ消費して、放棄は長期戦に持ち込むために大規模などトン、等運んでチャクラほぼ使い切ってるんだよね。ギリギリの勝負ですこ。イノジンはまだ新天神の連動は低めだから長時間使えなかったりするしね、チャクラコントロールも課題なんじゃないかな。超獣ニセガモ山中家秘伝忍術も結構繊細そうだし、チャクラコントロールの主要って割と大事かもね。医療忍術講習会でも全く適性がないって役じゃなさそうだったし、ママと同じく医療忍術かじってみるのも手かもね。イノジンも放棄も本来サポーターなんだよね。イノジンは上のレスにある通りイノシカ長の連携前提の陽動役で、シカ大が指揮を取り動機を止める。アタッカーが火力のある長長、放棄は暗記力生かした偵察役で、調察力が優れた箱が行動トレースして指揮を取り、力持ちの連座がタンク役兼アタッカーサポーター同士で、たまたま放棄の対策が功を奏した対決だったから、割といい対戦カードだったと思う。由緒正しきイノシカ長の第10班も、新世代の第25班もどっちもチームの連携プレイが本領なのいいよね。カカシファンボーイが強そうに見えて、あの反着ライトを動かす動作なしのクグツ使いと大規模な爆風防ぎ切る結界術使いがいるから。遮断壁やばい、ノース筋っぽい子が気質的に冷静寄りで結界術得意とかほんといい。イノジンとカカシファンボーイは割と泥仕合だった。実際の任務だとカカシファンボーイ班が情報だけ持って帰って、その情報をもとにイノシカ長班が戦うって運用する感じよね。カカシファンボーイ班は戦力より情報持って帰る生存能力重視。イノジンも十分おかしいだろ。なんで超獣ギガの小鳥を中継機にして広域感知って応用技使い始めてるんだよ。火力ないだけで十分すげえよ。イノジンは修行して鍛えてチャクラ量増えたら封印術も使えるし、火力も出せるようになるの確定してるから十分すぎる。空手で新天神だけじゃなく新乱神使うようになったら手がつけられない。おそらく連座が守ってる間に放棄と箱の情報をイノジンが新天神で歯科大に伝えて作戦立てて調教で決める。手に半同時に動かすのが効率がいい。今のイノジンにフィニッシャーまでやれって肩が理不尽だと思うの。良心イノジン超獣ギガと感知の合わせ技の可能性無限大だからドキドキしてる。中忍試験は5位に戦ったけど、実戦では協力して戦うだろうから、この派の情報戦の未来が楽しみだ。この二人協力したら戦い有利になるよね。ホウキくんってめちゃくちゃ憧れてる忍者かかしで、直属の上司がサイってもう根っからの暗武器質で良い。日の国の大名周辺の怪しい人物を誰にも気づかれずしれっと無力化して大名から話を聞き出す最直属の犯人だぜ。下手すると精神が崩壊する訓練やら課題を課す際は厳しいけど、ついてきてる放棄たちもすげえよ。シンプルに怖い。この前で勝ち誇ってなければ、割と初期の方から揃っているのいいよね。放棄は僕の犯人すごいんです。ってめちゃくちゃ犯人大好きなのいいよね。箱は優れた洞察力の持ち主で、連座は力だけじゃなく防御にも優れているんです。って力説するの大好き。放棄が中忍ベストもらった時の25ハンスコ。才の表情絶妙だな。どんどんカカシファンボーイがカカシコスプレ極めていく。中忍ベストってやっぱ中は黒ハイネックの方がイケてるよな。ファンボーイ、サラダより小さくて可愛い。一方重犯はシカ大外の陣と調子用に焼肉を奢っていた。ハコちゃん連座の肩におてて乗っけてるの仲良しで、川はハコちゃんいいよね。ハコちゃん連座くんとハイタッチとかするのいい。褒めて伸びるタイプだよね。25班イノジンの超獣ギガもそこそこ打撃力あって、目隠しもできるから優秀だなぁと思うから、ほんといい勝負だった。ひどい目にあったと笑って言える暗部叩き上げ班いいよね。ひどい目、精神崩壊の恐れ。ホウキくんってイノジンと一緒で苦労人属性ありそうだし、なんか大人になるにつれてレンガとハコちゃんがいい感じになって、両方から相談やらされる未来とかありそう。唐突な連覇講師。カカシファンボーイは全力で応援してくれそうだわ。二人はすごいんです。自慢を思い浮かべながら、いい旦那、良い父親、良い上司してる際がパーフェクトすぎる。チャクラ量おかしくない？
下手したら同期で一番多いんじゃ。25班の子たちは最初こそうまくいってなかったけど、シケやカカシの過去の苦い経験談をファンボーイが聞いて、お互い謝り合ってわだかまりなくなって絆深まったのがいいんだ。6代目ホカゲのような完璧な忍者になりたい。ってカカシファンボーイいいよね。ドトン、トウハコンいいよね。十分な殺傷力あるけど、これって迷路作るのが本命だから逃走用の術っぽいよね。皆さんは、才能教え子であるカカシファンの忍術を見て気づくとある異常性についてどう思いましたか？皆さんの感想コメントもお待ちしております。チャンネル登録もよろしくお願いします。